Hey guys, I'm back again. It's a weekend. I can play with my friend, but I came to Golden Gate Bridge because I saw like, oh, I want to take a shot. That's why I came here. Remember the time.Standing on the rooftop, you shone as bright as the city before us. Now tell me you feel it, tell me you know it, tell me you're cold and tell me I'm water. And you just keep drowning.They come when you're near. Why must all that I touch always fall into dust? We are fluid like the ocean waters, but you only crave for solid ground.急遽来たから、来たらもう日も沈んでてあんまり撮影するとこもなかったんですけど、まあでも動画撮りたいなと思ったからこうやって来て撮ってたんですけど、やっぱり好きなことには時間かけようかなって思ったりとか、好きなことだからこうやってもっともっと上達したいなと思って時間をかけるので、こうやってまあ時間があるときはひたすらに僕は何かをやっていたいなって思ってるので、まあこれでよかったな。寒いけど、川出くんと意外と1時間ぐらいかかるんですよ。やっぱりこういう動画好きなら動画を撮るっていう作業量はやっぱり誰にも負けたくないので、もう暇さえあれば動画を撮ってっていう生活にしたいなと思って、こういう生活ができるのは楽しいので、まあ良かったと思います。ちょっと帰って動画編集するのも楽しみだし、まあ、でもとりあえず今日はもう帰ろうかな。帰ってとりあえずでもビールでも飲みながらちょっと編集しようかな。バス停に着きました。いやー、夜ってなかなかバスがなくて来ないんで、今バス停で一人で撮影してるんですけど、で今日はちょっとなんかその何か好きなことをずっとやるっていうことについて話したいと思ってて、というのも大学生ってめちゃくちゃ時間があるのに、なんか自分の好きなこととかを他人の目を気にしたりとか、あとまあその最初の一歩を踏み出す勇気がなかったりとかで、なかなかしてない人が多いと思うんですよね。もちろんめちゃくちゃ始めるの怖いし、失敗も怖いじゃないですか。でも大学生なんてめちゃくちゃ時間があるし、失敗しても別に大したことではないので、何でもやってみていいと思うんですよね。バス来た。帰ってきました。まあ大学4年生ってなんて言うんだろう、まあめちゃくちゃ貴重な時間だし、それをなんか適当に過ごすぐらいなら、なんか自分のやりたいことをめちゃくちゃ突き詰めて、それを生きる、これから生きていくことにつなげることであったりとか、まあもっと単純なものでもいいし、海外旅行行きたいんだったら迷わずにもうすぐ調べていくべきだし、お金を貯めて、うん、そういうことをもっとやった方が楽しいんじゃないかなっていうふうには思っていて、でその思ったことを行動に変えるっていうのがなかなか難しいことで、うん、それはなるべくまあ練習じゃないけど、なるべくもうなんかやりたいなと思ったら、とりあえずそれをなんか頭に留めてるんじゃなくて、行動に起こすことをなるべく意識してやっていかないと、それはできないと思うので、僕もずっと高校を卒業してから東南アジア回りたいなと思ってて、それでもうずっとお金稼ぎとかルートを自分で調べて、大学の長期休みはほとんど海外にバックパッカーをしに行ってたりとか、バイトしたくないけどお金の稼ぎ方も何も知らないから、とりあえずパソコンで調べて、もうお金が稼げそうなものを片っ端から全部試していました。例えば僕とか大学1年生でブログやって、株やって、 FX やって、転売もして、海外からカメラとかの機材を輸入して販売もしてたりとか、
試せるものはほとんどやった気がしていて、難しいですけど、けどまあそれで大学時代はバイトをすることなく稼ぐことができていたので、ほとんどは僕はブログ収入だったんですけど、ブログもでも毎日何時間も書いていたし、学校に行くまでに電車の時間が片道2時間だったんですよ。だからその往復の時間で記事をひたすら書いていたりとか、ポケット Wi-Fi 購入してずっとパソコンでどこでも編集をできる環境にしてひたすらに記事を書いて、土日も渋谷のカフェに、お気に入りのカフェがあって、渋谷のカフェでずっとひたすらに記事を書いて、それで夜になったら帰るっていう生活をずっと続けて、ではそれでやっと稼ぐようになることができて、まあ、そのお金でこういう機材も買うことができたりとか、バックパッカーのバックパックだったりとか、まあ、旅行資金を全部稼ぐことができたので、とりあえずなんか何かしたいなと思ったら、時間もなんて言うんだろう、大学生なのも大人なんでできることもめちゃくちゃいっぱいになるので、それは試してみてもいいんじゃないかなっていうふうに思ってます。言うて僕もそんな超何かを成し遂げたってわけではないので、偉そうなことは言えないですけど、けどまあそれでもずっとやりたかったバックパッカーと、あとバイトしてなくて、あと留学っていう、アメリカの大学に編入ですけど、アメリカの4年生の大学に今通っているっていうのもやりたかったことだし、あと今映像やりたいなと思って、こうやって今3ヶ月前ぐらいに学部を変えて、それでまあ50本ぐらい動画を作ったりとか、まあ学校紹介のチャンネルを学校に作るのはどうですかって言ってチャンネルを作ったりとか、シネマの友達と一緒に短編映画を作ろうか、そういう話をしたりとか、とりあえずなんかできるかわからないけど、とりあえず行動してみるっていうのは僕にとってはすごい大事だと思ってて、なんかまあもちろん計画も大事なんですけど、まずは行動してみて、それが自分に向いてるか向いてないかっていうのを試すっていう意味も含めて、高校生大学生とかやりたいことをひたすら挑戦してもいいんじゃないかなというふうに思います。なんか友達の目とか最初僕ももちろん気にしてたし、ブログも2年間ぐらいはずっと匿名で、なんかへのへのもへじっていうアイコンを作ってやってたんですけど、そういうキャラクター、架空のキャラクターを作ってずっとやってきてて、まあでも周りの仲いい友達とかには最初ブログやってるんだっつったら、あれそんなので稼げるのとか、なんかすごいなんつうんだろう、バカにされたようなそういう目で見られてましたけど、でもそれでまあ実際月10万超えるぐらい稼げるようになってから、なんか急に周りの目が変わるというか、俺もやってみようかなとか、今度教えてよとか、いやいや始めた頃全然そんな感じで見てなかったじゃんとかは思うんですけど、まあ何事もやっぱなんか最初はある程度成し遂げた人がそういうなんかを言ったら、それはまあ正論に聞こえるけど、なんかをこれから始めようとした人がなんかこれからこうしたいんだって言っても、まあある程度のことは笑われて終わってしまうじゃないですか。そこの最初の目とかを気にしてたら何事もできないんで、僕とかもこういう YouTube とか Instagram でアップして、多分まあまあの人にこいつやってんなみたいな思われてるんでしょうけど、別にそんなの何も気にしなくて、まあ数人が例えばガク君の動画見てすごいモチベーション湧くとか、そういうこと言ってくれる人がいるので、まあ別にその人がいれば別に他の人はどうでもいいかなっていう考えは僕は持ってるので、こうやって動画を撮っているんですけど、他人の目とか親の目とかそういうものは気にしないでどんどんチャレンジしていいんじゃないですかね、大学生なんて。僕なんてあんだけ高校の時親に勉強って感じでしたけど、なんか僕はこうやって動画を始めて、親も YouTube チャンネルを影響されて作ったりとか、なんだかんだずっと行動してたら分かってもらえる時が来るというか、それこそ最初はもう iPhone で動画を撮ってて、それでなんか普通に動画を撮って Instagram のストーリーとかに上げてたんですけど、今日のこのサンフランシスコのゴールデンゲートブリッジの夜景を撮ったストーリーとかを上げたら、まあ、10人ぐらいからコメントをいただいて、何の編集ソフト使ってるのとか、何のカメラ使ってるのみたいな、だんだんとなんかずっと行動し続ければ分かってくれる人は来てくれると思うので、僕はずっと夢を語ってるより、それを行動力でどんどん示していきたいなと思ってるので、まあ、いつか、皆さんも何か始めたいなとか思ってたら、別にそれは周りの目を気にせずに始めて、どんどん行動力で示していけば、そのうち周りが分かってくれるというか、考え方は変わってくると思うので、ぜひ挑戦してみるのもいいのかもしれませんっていう、そういう話を今日はちょっとしたくて、っていうのもなんか今日英語の授業で昨日英語の授業で
スピーチの練習の話を先生がしてくれたんですけど、1万時間の法則の話をしてくれて、やっぱり1万時間やるような愛情を注げるようなものであったりとか、やっぱりそれだけの努力をできる志を持ってるっていうことがやっぱり成功につながるというか、何事もとりあえずめちゃくちゃに時間をかけて、初心者でも最初はみんな初心者なんでね、どんなことでももうどんなこと言われようがもうめちゃくちゃにやってれば、そのうちもう周りが驚くぐらいの成長できてると思うので、まあ、そういうことをちょっと英語の授業の後に考えて、この動画を撮りに行こうと思って、ちょっとゴールデンゲートブリッジに放課後に急いで撮りに行ってきました。こんな感じかな。ちょっと偉そうな動画になってしまったらすいませんけど、行動することはすごい大事だなって思うので、この動画を作りました。動画が良かったら高評価と、あとこういう話してる動画ですけど興味がある方はぜひチャンネル登録をお願いします。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。